速報、空気階段もぐらいびき数値が危険レベル80。医師も驚愕。お笑いコンビ空気階段の鈴木もぐらさんがいびきの検査で驚きの数値を記録しました。通常いびきの危険度を示す数値が30を超えると死の危険性があるとされています。しかしもぐらさんの数値はなんと80。医師からはよく生きて僕の目の前に来られましたねと驚かれたそうです。さらに呼吸の状態についてはアロエと同じくらいしか息していないと例えられるほど、これは睡眠時無呼吸症候群の可能性が高く、放置すると心臓病や脳卒中のリスクが増加します。もぐらさんのようにいびきが大きい方は一度専門医の診察を受けることをお勧めします。健康な睡眠は日々の生活の質を大きく左右します。以上、鈴木もぐらさんのいびきに関する驚きのニュースでした。